Yes. Oh, I'm very satisfied with your team's research. Thank you very much. I'm just glad we could be of help. Well, let's play golf again the next time you're in Chicago. As long as we don't play 2 whole rounds in one day again. Okay, we'll make it 1.5 rounds next time. Please go ahead.どうぞ。Are you going straight to Narita today? Mr. John? Mr. John? Are you alright? Mr. John? John? Mr. John? Are you alright? Huh? 救急車を早く！チーフ、どうだ、何か分かったか？病院の精密検査の結果でもやはり原因は特定できないそうです。しかも病院に担ぎ込まれた瞬間回復したそうです。どういうこと？いくら病院に着いた途端に発作が収まったとはいえ、ミスター・ジョーンズは死ぬほど苦しんでたんだぞ。あえて言うなら原因は単なる疲れだそうです。冗談じゃない。単なる疲れであんな発作が起こるもんか。しかしチーフ、データを検索したら他にもそういうケースがあったんです。ミスター・ジョーンズの症例に非常によく似た。何？症例1。愛知県に住む25歳の主婦高橋さんは近所のスーパーでいつものように買い物をしていた。しかし突然店内で息が苦しくなり、心臓が激しく鼓動し、手足が震え、意識が薄れるような発作に襲われた。思わずよろめくようにその場に倒れ込んだ。それは死んでしまうのではないかと思うほどの苦しみだったという。彼女は店員が呼んでくれた救急車で病院に運ばれた。ところが病院に着いた頃には嘘のように発作は収まっていた。高橋さんは医師の簡単な診察を受けたが、特に異常は見られず心配ないということですぐに返された。それでもスーパーでの突然の出来事は今まで経験したこともない自分が自分で亡くなってしまうような恐怖だったという。症例2。一方、会社をリストラされ新しい仕事を探していた31歳の男性鈴木さんの場合はこうだった。自宅で就職雑誌を見ていると不意に目の前が真っ白になり、気が遠くなるような感覚に見舞われた。続いて体の震えが止まらなくなり、激しい動悸と胸を締め付けられるような苦しさに襲われた。鈴木さんはそのまま動くことができなくなってしまった。驚いた両親が救急車を呼び、鈴木さんは病院に運ばれ、心電図やレントゲンなどのさまざまな検査を受けた。しかし異常は全く見つからなかった。病院の診断は疲労。鈴木さんは栄養剤の点滴を受けただけで帰宅した。彼の場合も発作は30分ほどで収まっていた。この2人を襲った発作とは果たして何だったのだろうか。この番組は第一生命積水ハウス日清食品、花王大正製薬、日産自動車、ロッテの提供でお送りします。さらに我々が調査を進めると、ある不思議な事実が判明した。なんと高橋さんと鈴木さんになぜかその後も全く同じ症状が現れたのだ。スーパーで最初の発作に見舞われた高橋さんはその1週間後、昼食の支度をしている時発作が再発。以後発作を繰り返すようになり、さまざまな病院で診察を受けた。やがて彼女はまた発作が起きるのではないかという不安から、家から一歩も外には出られなくなり、
普通の生活に支障をきたすようになった。彼女の苦悩の日々は続いた。一方鈴木さんも同じように5日後、自宅で夜音楽を聴いている時に2度目の発作を起こした。その後彼も5つの病院を回ったが、医者から明確な診断が下されることはなかった。さらに鈴木さんの発作の数は週に3回から4回と徐々に増えた。その後も2人は同じ発作を繰り返すことになった。やがて次の発作がまた襲ってくるのではないかという不安が強くなっていき、2人は普通の生活ができなくなってしまったのである。ということは最初の発作よりその後の発作への不安の方が事態を深刻にしているというわけか。そうなんです。しかし不安なんて多かれ少なかれ誰でも感じるものなんじゃないですか。不安を感じると我々の体に何かが起きるんじゃ。そうか。よし、不安を感じると我々の体にどんな変化が起こるのかすぐリサーチしてみてくれ。はい。人間にとってそもそも不安とは一体何なのか。心理学小辞典によると、不安とは漠然とした恐れ、危険が来そうだという感情を伴う警戒的態度で、危険に対する無力感を持ち精神的平静さを失った状態と記されている。人間は本来安定を求める動物である。ところがその安定が肉体的あるいは精神的に危険な状況に近づきつつある時に起きる感情、これが不安である。それでは人間は不安を感じると体にどのような変化が起きるのだろうか。我々は早稲田大学人間科学部坂野教授に協力してもらい、次のような実験を試みた。実験に協力してもらうのは10人の若者たち。彼らにはどんな実験をやるかは伝えていない。実験は1人ずつ行う。そして実験を始める前にあらかじめ平常時の心拍数、血圧などの身体的なデータを記録しておく。不安実験。参加者の椅子にはボタンが設置されている。彼らにはスクリーンに絵が出たら 0.3 秒以内にボタンを押してください。ただしもし 0.3 秒を超えたら軽い電気ショックを与えますと説明。電気ショックは彼らにもし失敗したらと不安を与えるためのものであり、実際に失敗しても電気ショックは流れない。こうして彼らの実験前と実験中、不安を感じている時との体の変化を調べてみると、明らかにその数値は上昇して血圧は最高154を記録。10人の平均を見ると心拍数、血圧そのどれもが実験前を大きく上回った。このような不安による身体的変化は一体なぜ起こるのだろうか。ここでまず人が不安を感じるメカニズムについて説明しよう。我々人間は視覚、聴覚、嗅覚、味覚、触覚などいわゆる五感によって身の回りの情報をキャッチし、その情報は感覚刺激として大脳皮質で認知し処理され、さらに大脳辺縁系に伝わる。大脳辺縁系には人間の感情を司る扁桃体と記憶を司る海馬がある。外から入った情報は扁桃体に伝えられ、この扁桃体で海馬から引き出された過去の記憶の情報と照らし合わせが行われ、好きか嫌いか安全か危険かを判断する。そして危険と判断すると、ここで初めて不安感や恐怖感が生じるのだ。ここで生じた不安はさらに自律神経をコントロールしている視床下部に伝わり、この視床下部からさらに脳幹の正反核という部分に伝わる。正反核は脳内物質を作る細胞体の集まりで、ここでノルアドレナリンという脳内物質が発生し、脳の各部分にそれが伝わるのだ。ではこのノルアドレナリンが発生すると体にどのような変化を及ぼすのだろうか。早稲田大学坂野教授によると、正反核が刺激され大量のノルアドレナリンが分泌されると、それは血管や心臓に働きかけ、心臓がドキドキしたり汗をかいたりなどといった興奮緊張状態を作り出すのだ。このような身体的変化は人間が外的に俊敏に対応するために起こるのである。つまり人間は不安を感じると大脳辺縁系がさまざまな情報と記憶を処理判断し、それが正反核に伝わりノルアドレナリンを分泌するのだ。ではこの不安を感じるメカニズムと2人の原因不明の病気とはどのような関係があったのだろうか。
我々がさらにリサーチを進めると、ニューヨーク支社から正反角とノルアドレナリンに関する興味深い報告が送られてきた。これは1977年にアメリカのエール大学で行われた猿の正反角に電気刺激を与えるという実験である。正反角に電気刺激を受けた猿はノルアドレナリンを過剰分泌し、突然心拍数、血圧、呼吸数が異常に増加するなどの症状が見られ、最後に痙攣を起こした。そしてその症状は高橋さん、鈴木さんの発作と極めて類似していたのである。実はアメリカで行われたこの猿による正反角への刺激実験こそが原因不明の病気を解明する鍵だったのだ。エール大学で行われた実験によれば、正反角に電気刺激を受けた猿はノルアドレナリンを過剰分泌し、突然心拍数、血圧、呼吸数が異常に増加するなどの症状が見られ、最後に痙攣を起こした。そしてその症状は高橋さん、鈴木さんの発作と極めて類似していたのである。この異常ともいえる反応は猿だけのことなのか。そこで精神神経医学の専門家貝谷氏に聞いてみた。この猿の正反角の実験はですね、人間でもほとんど同じようなことが言えるのではないかと思います。これは一体どういうことなのか。貝谷氏によると、人間の場合でも何らかの原因で直接正反角が刺激されるとノルアドレナリンが分泌される。この時この正反角への刺激が大脳辺縁系を経由していないので人間は不安を感じていない。ところがその後、ノルアドレナリンによる自律神経系の興奮は大脳皮質で認知され、大脳辺縁系に伝わる。そして大脳辺縁系は自分の体の異常を過去の病気の記憶などと照合し、とても危険と判断する。ここで初めて大きな不安が生じるのだ。この不安は正反角を刺激し、ノルアドレナリンをさらに分泌し、自律神経系の興奮を高めるという悪循環を生むと考えられる。このノルアドレナリンの異常分泌のため、身動きが取れないほどの発作状態になるのだ。高橋さんや鈴木さんが激しい発作に襲われたのも、何らかの原因で正反角が突然刺激されたためと考えられないだろうか。しかし不安を感じないまま正反角が直接刺激されることがあり得るのか。例えば血液中の炭酸ガスがですね、増加いたしますと正反角を刺激しまして、ノルアドレナリンが過剰に放出されるということが考えられますね。血液中の炭酸ガスが増加し正反角を刺激するとは一体どういうことなのか。貝谷氏によると、例えば体内の炭酸ガスが大量に増えた場合、人の体は窒息してしまう危険が生じる。この時炭酸ガスを感知し窒息警報を出すのは延髄にある呼吸中枢という部分である。ところがこの呼吸中枢が過敏な状態だと少しの炭酸ガスに反応してしまい、誤って窒息の警報を出してしまうことがあるのだ。するとこの時呼吸中枢は直接正反角を刺激し、自律神経系の発作が起こってしまうのだ。では高橋さん、鈴木さんの場合はどうだったのだろう。高橋さんが初めて倒れたスーパーでは店内が混雑し、鈴木さんも朝から家の窓を閉め切っていて炭酸ガスの濃度が上昇していたため、呼吸中枢が誤作動を起こし、それが原因で発作を起こしたのではないかと考えられる。これはパニック発作と診断できる病気です。そしてこのパニック発作が続いた場合、新たな病名で呼ばれる場合がある。パニック障害。実はこの病気は1980年になって初めてアメリカの精神医学会がパニックディスオーダーと認定した病気で、日本ではパニック障害と呼ばれている。しかし日本に病名が浸透してからまだ数年、専門の医師以外にはあまり認知されていないので、単なる疲れなどと診断されることがある。このパニック発作は時間にすると短くて5分、長いもので1時間程度で、発作が収まれば嘘のように元に戻る。そして2度3度このパニック発作に襲われると多くの場合ある状態になる。それが予期不安である。予期不安とはパニック発作の恐怖から次にまた発作が起こるのではないかと常に心配している状態を言う。この時脳の中では次の発作が起こるのではないかと考えることによって扁桃体がその記憶は不快であると判断し、大きな不安感が生じる。この不安感が生じている時が予期不安と呼ばれる状態である。この時大脳辺縁系は興奮し、ノルアドレナリンが常に分泌されている状態になっている。そうすると脳内にもその興奮は伝わり、呼吸中枢などが敏感になり発作が起こりやすい状態となってしまうのだ。
さらに予期不安の状態が続くと次のような状況に陥ることになる。それが空間恐怖である。発作が起こった場所そのものを恐れるようになるのだ。高橋さんの場合、スーパーマーケットやコンビニなどに怖くて入れなくなってしまった。これは発作を起こしたこと、その時感じた強い不安感、そしてそれが起こった時の周囲の状況、この3つが前頭前野の中で統合され一つのイメージとして固まってしまい、同じ場所に行くだけでパニック発作が起こると思い込んでしまうのだ。そのためおのずとその場所に行くことを避けるようになる。これが空間恐怖である。このパニック発作に始まり、予期不安、空間恐怖へとつながる病気、これがパニック障害である。高橋さんと鈴木さんの場合は炭酸ガスに過敏に反応してしまう体質が原因なのだろうと考えられる。しかしパニック発作の原因は炭酸ガスだけではありません。貝谷氏によると、パニック発作の患者に炭酸ガスを吸引させるとパニック発作の症状が出ることから、炭酸ガスが原因の一つであるということは間違いではないが、炭酸ガスの代わりにパニック発作の患者に乳酸やカフェインを投与しても全く同じ症状が出ることが判明している。つまり乳酸やカフェインもパニック発作の原因の一つと考えられる。そしてその他にも様々な原因があり、これらに共通点は見られない。この病気の原因、メカニズムはとても複雑で全てが解明されているわけではない。果たしてこのような障害を乗り越える手段はあるのだろうか。パニック障害は正しく診断されれば治療は可能です。パニック障害の治療法とは、抗うつ薬、ノルアドレナリンの分泌を減少させパニック発作を抑える上でも有効である自律訓練法、不安を感じた時体の緊張を解く方法を医師の指導のもと身につけてゆく。認知療法、不安に対して不安は誰にでもあること、すぐに収まると楽観的な思考に傾くように導いていく。暴露療法、医師などの立ち会いのもとパニック発作が起こった場所などに行き、発作が起こらないことを患者に確認させる方法である。これを繰り返すことによって誤った恐怖感を根気強く消し去っていく治療法がこれである。パニック障害はこの病気をよく理解した医者に診てもらい、根気よく治療を続ければ必ず治る病気なのである。不安が引き起こすパニック障害か。ミスター・ジョーンズの場合はその前兆のパニック発作だったのかもしれないな。それなら治療法もあるそうです。しかしチーフ、パニック障害以外にも不安が関係していると考えられるいくつかの症例があるんです。他にも不安という感情がもたらす恐るべき障害が一人の主婦を襲った。症例3、子供の頃から綺麗好きだった水野さん。そんな彼女が特に衛生に気を使い始めるようになったのは初めての出産がきっかけだった。育児教室で教えられた通り哺乳瓶を丁寧に殺菌するのが日課となった。ところがこれを機に水野さんの生活にある異変が起こり始めたのだ。水野さんは周りのあらゆるもののばい菌が気になり始め、台所用品は全てアルコール消毒するようになり、外出先のトイレではティッシュペーパーをかぶせなければドアのノブも触れられない。そして手を洗う回数、時間も長くなっていった。そしていつしか自分の頭の中ではここまでしなくても大丈夫と思っているのに、手を洗うという行為をやめられなくなり、毎日の育児にも支障をきたすようになってしまった。我々はこの手を洗うことをやめられないという症例に詳しい UCLA のシュワーツ博士にコンタクトを取った。これは強迫性障害と呼ばれる症状です。強迫性障害。強迫性障害とは、自分の意思に反して現実とは無関係で無意味な考えが繰り返し頭に浮かび、その考えを払いのけようとしても自分では払いのけられない強迫観念に悩む症状である。この症状の特徴は強い不安感情、同じ行動を繰り返す情動行動などがある。例えば手が汚れたという情報は感覚器から大脳辺縁系に伝わり、まず不安が生じる。そして汚れているから手を洗えという命令が大脳基底核にある微上核から出され、実際に手を洗うという行動を起こす。そして手がきれいになったからもう洗わなくていいという命令が微上核に伝わる。
その後微城郭はまず大脳辺縁系に不安を抑えるように働きかけ、手の汚れに対する不安をなくし、一方では運動神経に働きかけ、手を洗うという行動を止める。これが正常な回路である。強迫性障害の場合、この微城郭に異常があると考えられます。シュワーツ博士によれば、微城郭にきれいになったからもうやめろという命令が伝わると、微城郭は大脳辺縁系の不安を抑えるよう命令を起こす。しかし微城郭の異常でこの働きが悪いと、いつまでたっても不安が消えない状態に陥るというのだ。つまり手を洗わないと不安という感情が常に頭に浮かんでいるということである。これが強迫観念である。この強迫観念があるために、本人の頭の中ではもういいと分かっているのに、手を洗い続けるという情動行動をとってしまうのだ。さらにこの強迫性障害の回路はセロトニンという脳内物質と深い関わりがあります。セロトニンとは脳内のバランスを保つために脳内の興奮を抑える方向に働く神経伝達物質の一つである。この強迫性障害の場合、微城郭でのセロトニンの働きが弱まり、汚れているから手を洗わなければいけないという神経回路の興奮を抑える力が弱くなっているために強迫観念が起きると考えられている。治療薬としてはクロミプラミンという薬が効果を上げている。この薬はシナプスでのセロトニンの量を多くする作用がある。さらに行動療法が効果を上げている。例えば手を1時間洗い続けるという患者には、手を洗う時間を最初は50分、次は40分と短くしていき、長い時間手を洗わなくても大丈夫ということを学習させ、強迫観念を弱くしていくという方法が取られる。こうして様々な障害をもたらす不安、人間にとって不安とは何なのだろうか。人間が生きていく上で不安というのはなくてはならないものかもしれません。我々は富山医科薬科大学の小野教授から興味深い実験 VTR を入手した。それは不安と密接に関わっている扁桃体を除去した猿の実験だった。檻の前におもちゃの雲を置いて扉を開ける。すると右側の猿は怯えているのに対して左側の猿は怯えは全く見られない。蛇の場合でも同様で、左側の猿はおもちゃの蛇を食べようとしている。つまり全く警戒心がないのだ。これを人間に置き換えれば、車が走っている道でも渡ろうとしたり、見境なく喧嘩したり、それが何であっても食べようとするなど、平気で無謀なことをするようになってしまうだろうと考えられる。もしそうなれば我々人類は瞬く間に滅亡するかもしれない。人間にとって不安は危険を知らせるセンサーの役割であり、不安をなくそうとする努力が向上意欲につながるのだ。つまり不安はなくてはならないものであり、この不安とうまく付き合うことが人間を常に進歩させていくのである。つまり不安は感じすぎてもダメだし、感じなくてもダメ。この当たり前のことが難しいところだね。ええ、しかも不安感は本人以外には分からないことが多いですから。いずれにしてもそのメカニズムが解明されれば完治できるんですから、そんなに不安がらなくても。まあね。チーフの不安は？俺の不安？俺の不安、そうね、そうだ。不安のない人間を部下に持つことかな。どうだったの？あれ？